こんにちは。清水座の大事な株式会社皆様お元気でいらっしゃいますか。私たちも元気で日本語を勉強しています。これからウエストの動画を報告します。次回のネーティブです。リンドを読んでください。だそうです。どんどん入れてください。どうぞよろしくお願いします。講座は文法のテストを受けます。お坊さんたちと友達たちと一緒に孫子論へ行きます。ふるさとへ帰るとき、荘園でポトロになります。学校で友達たちと一緒にお掃除をしました。日本はどうですか。今は暑いです。お体に気をつけてお仕事を頑張れ